こんにちは、しおさんでございます。今回は超人気店で50分並んでいただいたさぬきうどん、高松旅行で見つけたさぬきうどんのすごい店を紹介させていただきます。香川県の高松市にある高松駅、四国の玄関口高松といえばさぬきうどん。そのさぬきうどんを高松駅から高松琴平電鉄に乗って超人気店のお店に行ってきました。高松琴平電鉄で一つ隣の駅、こちらは片原町の駅です。夕方7時前、この7時前に片原町を訪れました。駅のすぐそばにはアーケードの商店街があります。このアーケードの商店街を歩いてだいたい1分ほど歩いたところに行列のできる超人気店のさぬきうどんのお店があるんです。高松はこのような感じでアーケードの商店街がめちゃくちゃ多いんです。ここだけではなく、ほんと隣の駅も含めてこのアーケード商店街がたくさんあります。でも人通りがこの時間少なかったこともあり、今ならすぐ入れるかもしれない、そう思いながらこのアーケードを歩いていきました。でもその考えは甘い考えでした。この後この商店街を抜けて右を見ると想像を超える行列と待ち時間がありました。さぬきうどん屋も夜は食べて飲む、そのことがあるんだということをこの日分かりました。ランチと比べると夜は必然的に回転率は悪くなる、そのことをこの日思い知らされました。その認識を持って覚悟して訪れることが大切なお店、そのことをこの日学びました。この交差点を右に曲がるとお店があります。えっと思いました。正面に見える行列が目指していたお店、さぬきうどん縁屋さんです。このさぬきうどんの縁屋さん、ほんとすごいと思いました。夜7時頃そんなに並ぶのだということで大行列にびっくり。でもうどんだから早いと思い並んだんです。ところがうどん屋も夜は違うんですね。並び始めるとそのことを感じました。もうそれくらいになかなか前に進んでいかないんですね。店内も見える、その中でやはりお客様はゆっくり食べて飲んで、そんなお客様が多くいることが分かりました。この日は寝台特急のサンライズ瀬戸号に乗って東京に帰る予定でした。その帰りの時間、それも気になりながら並んでいきます。お店の前にはおなじみの漫画の絵がありました。これすごいなと思います。もうそれくらいに漫画の質もそうですし、キャラクターの数の多さにびっくりしました。時間は刻一刻と過ぎていきます。大丈夫かな、そう思いながら並んでいると行列は次から次へ、ほんとすごいです。45分並んでようやく次まで来ました。ここまで来るとワクワクしますね。そして50分後に店内にようやく入ることができました。店内は有名人のサインがいっぱいでした。これがすごいなと思います。ほんと店内のこのサインの数はほんとすごいと思います。めちゃくちゃ数がありますよね。ずらーっと並んでいる、一つ一つゆっくり見ることはできませんでしたが、ほんとすごいと思います。それだけ人気店なんですね。このカウンター席に今回は座りました。ちょっと気になるなと思いながらもメニューを見ていきます。柏天ぶっかけなど、あとサムライうどんなども注文したかったんですが、もうすでに売り切れていました。結構売り切れのものがあり、やっぱり人気店ということで早めに行くのがおすすめかなと思いました。天ぷら、中華そばなどもあるんですね。
そしておつまみのおでんもおすすめでした。こちらがおでんです。おでんは1つ130円。スタッフさんに何個かを伝えてセルフで取っていきます。こちらがおでん。このさぬきうどんと同じこのうどんのだしで作ったおでんです。おいしいそのおでんをいただいていきます。まずは牛すじから。もう牛すじというと食感ですね。たまらない食感、味が染み入っていてほんとおいしいです。続いては厚揚げです。この厚揚げもベースとなるだしがおいしくて、このだしが染み込んでいるのでほんとおいしいんですね。この厚揚げそのものの食感、ここにおでんのつゆが染み込んだうまさ、これがたまりません。厚揚げもおでんではほんと欠かせないですよね。厚揚げならではの食感ほんとたまりません。そして均一料金、これはここのおでんのいいことですね。最後は卵もいただきます。ちょっとなかなか割れませんでしたが、この卵もやっぱり中まで味が染み込んでいて美味しかったです。おでんも美味しくいただいていると、うどんが登場しました。今回は柏店ぶっかけうどんの冷たい方です。このような感じで登場しました。うどんの量は普通盛りです。ネギと大根おろし、そして大きめの柏天が4つです。この大きめの柏天がめっちゃ目立つんですね。うどんは波のサイズですが、ボリュームがあるように感じます。特製のうどんつゆをかけていただきます。早速こちらのレモンをまずは絞っていきます。そしてレモンを絞ってから、こちらの特製のうどんつゆをかけていきます。このつゆをかけていくのもぶっかけうどんの醍醐味ですね。早速こちらをいただいていきますが、まずつゆを入れるとこんな感じです。つゆはかなりありました。大根おろしも混ぜていただいていきます。うどんのコシがやっぱりすごいです。冷たいのでよりうどんのコシを感じます。柏天も早速いただきます。肉のジューシーな食感と旨味、そして衣の食感と肉の柔らかさ、これがいいんですね。コシのあるこのうどんの食感たまりません。冷たいのでほんと美味しさがより増してるように感じました。大根おろしの味わいもいいアクセントになっています。どんどんこのような感じでいただいていきます。食べるほどにこの食感がいい感じ。そして2つ目の柏天もいただきます。2つ目もやっぱりうまいです。さらにどんどん食べていきます。コシがあって噛み応えがある、だからこそうまいさぬきうどん、それがこの特製つゆでさらに美味しくなる。3つ目の柏天、ほんと柏天ボリュームがあります。そしてこの衣と中のジューシーさ、これがたまりません。最後までコシのあるうまいうどんをいただきました。続いてはカレーうどんです。このカレーうどんも並サイズでいただきました。カレーのスープたっぷりですよね。うどんが見えない、それくらいにカレーがたっぷり入っていました。だしの旨味とまろやかな味わい、辛さというよりもうまさ、これがより強調された、そんなカレーうどんになっています。そして汁よりもカレーに近い、そんなドロッと感を感じる、そんなカレーうどんになっていました。さらにもう一つの特徴は、この持ち上げた人参のように具がでかいんですね。じゃがいももそうです。ほんと具がでかい、そして柔らかくてうまいんです。カレーうどんもコシがしっかりしていて美味しかったです。
こちらはあったかいうどんですが、そのあったかいうどんでもこのさぬきうどん、しっかりとコシがあるんですね。そのしっかりしたコシを感じながらカレーの旨味をいただく、カレーにうどんがめちゃくちゃ合っています。なので食べ始めると止まりません。こんな感じでどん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 いただいていきます。もう美味しすぎてカレーうどんも止まりませんでした。この日うどん2杯目でしたが、もう全然気になりません。それくらいにまたぶっかけと違う美味しさがこちらにはあります。食べるたびに美味しさと食感を楽しむことができる、そのさぬきうどんのカレーうどん、ほんとこのカレーがいいんですよね。ドロッと感、これがまさにさぬきうどんのカレーうどんということで、普通盛りでもまあまあな量があります。今回は2ついただきましたが、ほんと2つだとかなりお腹にたまってきます。うどんを最後まで楽しんだら、その後の楽しみはやっぱりこのカレーの汁ですよね。このカレーの汁、こちらをどんどんいただいていきます。まだ具材は残っていました。うどんもちょっと残っていますが、飲むほどに美味しくてついついどんどん飲んじゃいます。そしてやっぱり飲み干しちゃいました。カレーうどんの醍醐味です。こちらも同じくいただいちゃいました。並んでよかったと思いながら、さぬきうどん縁屋さんを後にしました。今回さぬきうどん縁屋さんでいただいて感じたこと、それは50分近く並んで食べることができた達成感でした。この後一緒に後ろで並んでいた人とサンライズセットでも会いましたが、お互いに本当達成感感じましたね、よかったですねというぐらいでした。本場だからこそ感じる味とコシ、これを縁屋さんで並んででも体験できたこと、これはやっぱり貴重な体験だと思いました。もうここの高松だからこそ味わえる、そんな美味しさ。一番食べたかったサムライうどん、これは売り切れでしたが、でもそのおかげでこのカレーうどんと出会うこともできました。そして柏店ぶっかけうどんとも出会うことができました。他のうどんの美味しさに出会うことができた、それがやっぱりまた嬉しいことでもありました。それくらいにさぬきうどん縁屋さん、奥が深いうどん屋さんであると思いました。メニューも先ほど見ていただいたようにいろんなメニューがあります。さらにおでんもまた魅力的でしたよね。それらも含めて高松を訪れたらぜひ行きたいお店の一つ、それがさぬきうどん縁屋さんであると思いながら今回高松を後にしました。さぬきうどん縁屋さん、本当にありがとうございました。ごちそうさまでした。最後までご覧いただきましてありがとうございました。お店の詳細については説明欄をご覧ください。またコメントなどもどんどん書いてください。チャンネル登録もよろしくお願いします。最後までご覧いただきましてありがとうございました。